どうも、皆さん、工藤でございます。本日は2022年の9月29日、木曜日でございます。現在の時刻は朝の7時11分です。はい。今日はですね、ちょっとね、私の病気の潰瘍性大腸炎に関する、お話というか、をしたいと思っております。はい。で、その話をしていく前にですね、ちょっといつも通りね、軽く、雑談というか、ね、軽いお話をね、いくつかしたいと思うんですけど、私はお酒を全然飲まないんですけど、どうやら、10月からお酒が値上げするらしいですね。はい。私はですね、両親、母親かな？から聞きました。はい。昨日か一昨日に聞いて、へーって思ってたんだけど、家に、ビールかな？ビールのケースがさ、置いてあって、家に。昨日母親買い物にね、行ってたらしいんだけど、コロナの4回目ワクチンに行ってたって言ったかな？ちょっとわかんないんだけど、ついでに買い物してきたんだと思うんだけど、で、そしたら、家にね、ビールのケースっていうのかな、何十本も入ってるやつ。何本入ってんだろう ?30 本ぐらい。30本も入ってないかな。入ってるやつのケースが、2ケース家に置いてあって、あれ？と思ったんだけど、でもさっきも言ったように、私はお酒飲まないんですけど、全然。飲まないんですけど、私以外のね、家族は、結構ね、いける人間なので、はい、ビールだとか、日本酒だとかね、毎日じゃないか。結構な頻度で飲んでますけど、こんなにビール買ってくる必要あんのかなって思ったんだけど、そういえばと思って、ビールだったかな？お酒が値上げするっていう風なことを言ってたのを思い出して、それでかと。ね。値上げする前に、お酒を買っておこうっていうことなんだと思います。おそらくね。で、さっきね、ちょっとね、ネットで、ビール、値上げとかって調べたら、駆け込みで、買いまくってる人も、ちらほらいるみたいで、お酒好きな人からしたら、そういうものなのかなって思うけど、ね。はい。年末とかもね、やっぱビール飲みたくなる人も多いと思うし、お酒ね。私はお酒が飲みたいって思うことが、まずないので、気持ちが全然わからないんですよね。その疲れた時に飲みたくなるとか、お風呂上がりに飲みたくなるっていう気持ちがね、全然わからないので、ぶっちゃけるとね、わからないから、あまり値上げするって言われても、ふーんぐらいの、感じなんですけど、むしろプレステ5が値上げするって言われた時の方が、いや、勘弁してくれよって思ったけど、ついに、ビールも値上げということでね、一時的なものなのかね、今の値上げラッシュっていうのはね、どうなんだろうね。円安の、こともあるし、円安もいつまでも続くわけではないですから、いつかはね、円高になっていくとは思うんだけど、この値上げももしかしたらね、一時的なもので、いずれは元の値段にね、戻っていくのかもしれませんけど、はい。ビール大好きな人からすると、大変なことなのかなっていうふうに、考えましたね。はい。っていうお話です。全然大した話ではないんですけど、私がね、自分でビール飲むとかね、お酒飲むっていうんであれば、それについていろいろお話しすることはできるんですけど、自身が飲まないんでね、特にあまり喋ることもないなっていう感じなんですよね。はい。って感じです。はい。じゃあ、次のお話なんですが、まだ本題入りません。もう一つちょっとお話ししたいことがあって、すずめの戸締まり、新海誠監督のね、最新作、すずめの戸締まり、11月11日公開ですけど、の、予告動画が、公開されてましたね。は
はい。まあ、これに関しても、まあ、わざわざね、なんか、クドラジで一回丸々取り上げてっていうことは、まあ、ないんですけど、うん。前にクドラジで取り上げて話したことあったかな。うん。まあ、2分ぐらいのね、結構長めの予告動画になってて、うん。前話した時はまだ全然動画なんかもなくて、公式サイトがちょっと公開されて、なんか、日本中を旅しながら、それこそタイトルにある扉を閉めていくみたいなね、お話なのかなっていう話はしましたけど、うん。ね。確かそれから、主役の女の子のキャストが決まったっていう話もちょこっとだけしたかな。確か。うん。あ、そう。あと主題歌がさ、ラッドウィンプスなんだよね。うん。主題歌っていうか、まあ音楽。うん。音楽、まあ主題歌がラッドウィンプスさんで、まあなんか、まあ、ちょっと言葉悪いけど、またかっていう感じではあるよね。うん。別に悪いとかね、っていうわけじゃないんだけど、あ、またラッドさん、ラッドインプスさんなんだっていう。うん。ね。どうなんだろうね。なんか他のアーティストを使ってもいいような、ね、気もしなくもないけど、まあ世界観的になんか、やっぱ合うものがあるんですかね。ラッドインプスさんと新海誠監督のこう思い描く世界観というかね。まあ、毎回毎回ね、音楽、いい音楽で、まあ、好きで聴いてたりはする、しますけど、こう、毎回毎回ずっとラッドウィンプスだと、ね、ちょっと、なんか新海誠監督も言ってた気がするんだよな。違ったかな？なんか。あ、でもあれは音楽に関してじゃないかな。ちょっと忘れましたが、ね、まあ、だって、一番最初が、君の名はか。君の名はから始まって、天気の子？あれ？それ以外何があったっけ？天気の子。なんかもう一個あった気がするんだけど。あれ？勘違いかな？三つ目か。まだ三つ目かな？あれ？ちょっと待って。ちょっと待って。あれ？新海誠でしょ？作品。ちょっと待ってよ。あれ？天気の子。君の名は、まだ3作品目だっけ？あ、そうだね。まあ、3作品目か。まあでも3作品目もね、ラッドウィンプス、天気の子もラッドウィンプスだったんで、まあまたかと思われてもしょうがないっちゃしょうがない気もするけどね。うん。はい。まあでもなんか予告動画見た感じですごい、ね、またちょっとワクワクさせてくれる感じだったんで、まあ映画館に見に行くかはわかりませんが、ね、まあでも非常に楽しみではありますね。はい。新海誠監督の作品はね、なかなかね、配信サイトで、まあ Unext とかね、Netflix とかアマプラありますけど、で、無料で配信されないんですよね。うん。されないんですよ。確か。今もね、君の名はとかも見れないんじゃなかったかな。見れんのかな、今ね。君の名は。そうだね。やっぱ Unext でもお金払って、まあ、レンタルとかしないと、まあ、440円ですけどね。うん。しないと見れない感じです。はい。だからね、まあ、今後、そうだね。天気の子もかな。天気の子もそうだね。うん。有料ですね。はい。まあだから、無料で配信されるのを待つのはね、ちょっと難しいとは思うんですけど、まあ、いずれ配信サイトで、まあ、有料なり、無料なりで配信されたら私も見ようかなとは思っております。はい。まあ、映画はね、行きたいんだけど、まあ、お腹のこともあるし、ね、まあ、ちょっといろいろ家でやりたいこともあるからさ、ね、なかなか映画館に足がね、動かないんですけど、まあ、皆さんはね、もし興味がある人は、はい。スズメの戸締まりね、ぜひ見に行ってみてほしいなと思います。はい。ぐらいですかね。まあ、あと強いて言うならね、まあ、昨日も言いましたけど、今日は黒の奇跡2の発売日ということで、私もね、昨日、予約という形で、はい、買いました。ついにね。はい。私はデジタルデラックス版をね、買ったかな。で、しかも予約したから予約特典もついてて、デジタルデラックス版はね、まあ、本編の
ゲームはもちろんで予約特典はついてて、かつシーズンパスっていうものがついてます。はい、3000円ぐらい。別々で買うとね、シーズンパス4000円ぐらいだったかな、ちょっと忘れたけど、3000、4000円ぐらいなんだけど、まあデジタルデラックス版で買うと、まあちょっと安くシーズンパスが手に入るという感じのもので、今後出てくる DLC、ダウンロードコンテンツが、まあ、全部無料で、無料っていうか、まあ全部使えるっていう、そういうシーズンパスっていうのがあるんですけど、まあそれがついてくるデジタルデラックス版を購入しました。はい。で、今日はゲームしませんが、まあ、明日からね、Twitch の方でゲーム実況やって、ね、行こうかなと思っております。はい、もう非常に楽しみで、もう早く明日になんねえかなっていう、うん。もうね、もう気持ちがね、ざわざわしてる。早く今日終わんねえかなっていうね、うん。しかも明日は、まあ、夜ですけど、夜8時半からね、9時半までの1時間で、ポポさんとまたね、ツイッターのスペース、やる予定ですんで、あ、そういえば、ツイッターでまだ、私のツイッターの方ではまだ宣伝してなかったね。ちょっと後で宣伝しておきます。はい。なので、明日の、まあ、夜か、ね、お時間ある方はね、ぜひ遊びに来てみてほしいなと思います。明日はさすがにね、ちゃんと1時間で終わらせるつもりで、ね、話そうってポポさんと決めてるんで、さすがに2時間3時間にはならないと思うんで、はい、ご安心ください。話す内容はね、まだ見れてないんですけど、メイドインアビスの、最終回がもう公開されてるんで、まあ、それとか、あとは明日公開予定の夜更かしの歌の最終回かな、うん、第13話が、まあ、明日公開されているということで、まあ、それを一応ね、まあ、全部見て踏まえた上で、お話しするという風な感じになってます。あとはね、ポポさんの要望で、まあ、クドラジではもう喋ったんだけど、アニプレックスオンラインフェス2022のお話もしたいとのことだったんで、まあ、その辺の話もしようかなと思ってます。はい。まあ、たくさんね、新作アニメが公開されましたから、まあ、それについていろいろお話できたらなと。思います。はい、って感じです。はい、ぜひ遊びに来てみてください。はい、というわけで、まぁ、ちょっといろいろ、やべ、もう14分経ってる14分ね、ちょっといろいろね、喋ったんですけど、こっからが、まあ、今回の本題になります。はい、で、今回の、まあ、本題、メイントークテーマなんですが、さっきも言ったね、私の、まあ、持病っていうのかな、うん、潰瘍性大腸炎っていうね、病気を私は一応患っておりまして、で、今もね、1ヶ月、まあ2ヶ月に1回ぐらいの頻度で病院に通っています。はい、まあ、いわゆる難病と言われる、まあ、病気ではありますね。はい、まあ、なんかくだらじでもね、結構私の潰瘍性大腸炎の様子っていうかね、わ、なんか、あ、お腹痛いとかさ、病院行ってきたよとか、こんな薬使うことになりましたっていうね、話は、まあ、してはいるんですけど、昨日かな、昨日だね、昨日、株式会社ウェルビーさんから、まあ、メールが来まして、まあ、私に個別に来たっていうわけじゃなくて、ウェルビーさんだったかな、まあ、ちょっとこの後メールの文もちょっと読むんですけど、その会社さんが出してる、とある、その、潰瘍性大腸炎に関わる、アプリっていうのかな？うん。潰瘍性大腸炎の病気の状態を、管理するっていうか、記録するためのアプリが、あって、最近は使ってないんですけど、昔ね、5年前、4年前ぐらいに使ってたことがあって、まあ、会員登録してたんですよね。うん。で、その会員登録されてたメールアドレス宛てに、多分メールが送られてきたんだと思うんですけど、まあ、株式会社ウェルビーさんからメールが来て、この度、ヤンセンファーマ株式会社は、人気漫画、働く細胞とコラボして、IBD。IBD っていうのは、まあ、潰瘍性大腸炎とか、もう一つ似たような病気で、クローン病っていうのがあるんですけど、まあ、それと、その二つのことを、まあ、総称してというか、炎症性腸疾患のことをね、確か IBD って言うんじゃなかったかな。うん。で、その IBD のことを漫画で学べる、働く細胞 IBD、潰瘍性大腸炎クローン病特別編
医療監修、東邦大学医療センター、桜病院消化器内科教授、松岡勝義先生かな、を公開しましたというね、お知らせをいただきました。はい、まあ、ちょっといろいろね、ごちゃっとしちゃったんだけど、だからもう簡単にまとめると、潰瘍性大腸炎のことを、漫画で簡単に学べる、働く細胞と、まあ、コラボした漫画がね、はい、今公開されているということでございます。はい、そのメールの続きをちょっと読んでいきますけど、漫画家清水茜先生かな、監修、カイレメック先生書き下ろしによる本作では、魅力的な細胞キャラクターたちとともに、腸に炎症が起こる IBD の病気の仕組みや症状を漫画で学んでいただけますと。IBD、潰瘍性大腸炎、クローン病患者さんの腸内ではどのように細胞たちが関わっているのか、ぜひ漫画を読んでその世界観に触れてみてください。で、 IBD っていうのは炎症性腸疾患、インフラムマトリーボーウェルディジーズの略らしいちょっとね、読み方合ってるのか分かんないけど、はい。で、 IBD ですね。はい。で、漫画はね、無料で公開されてるんで、概要欄にリンク貼っておくんで、よければ読んでみてください。はい。まあ、私がね、私はね、潰瘍性大腸炎の方ですね。クローン病ではなくね。はい。まあ、私がどんな病気で、ね、まあ、苦しんでいるのかとか、私の腸内ではどんなことが起きているのかっていうのが、ちょっと気になる人はね、ぜひ、見てほしいなとも思いますし、まあ、今実際にね、私のように、潰瘍性大腸炎とかクローン病で苦しんでる人、もう、なんか、なんだろうね。まあ、自分の体の中でどんなことが実際に起きてるのかっていうのをこうちょっとイメージする意味でも、ね、ちょっと読んでみるのも面白いんじゃないかなと思いますね。うん。あ、IBD サプリの使い方についてはこちらってことで、まあなんかリンク書いてあるんですけど、おそらくこれかな。IBD サプリっていうの多分ね、私昔使ってたんだと思うんだよね。はい。ヤンセンファーマーでは IBD サプリの他に、IBD に関する以下2つのサービスを運営してますと。これ初めて聞いたな。患者さんのサポートコミュニティ、友の輪かな。うん。IBD 患者さんの治療生活をサポートするインターネット会員制コミュニティっていうのがあるらしい。ちょっと後でね、登録してみようかな。初めて聞きました。まあだから、潰瘍性大腸炎とかクローン病で悩んでる患者さんが登録して、まあなんかお互いにね、うん、こう励まし合って、行こうみたいなものなのかもしれないですね。うん、体験を投稿できるとかっていうのもあるね。へえ。ちょっと後でちょっと気になったんで調べてみます。はい。あとはまあクローン病と潰瘍性大腸炎患者の死体をできるへ IBD ライフということで、まあ IBD 患者さん向けの情報提供ウェブサイトだったり、うん、っていうのがまあリンクがいろいろ貼られています。はい。というわけでちょっとメール文をね紹介したんですけど、ここからはねちょっと軽く漫画をね私全部読んだんで、漫画の内容をちょっと見ながら、なんかあこんなことが潰瘍性大腸炎の病気の状態では起きてるんだっていうのをちょっと話していこうかなと思います。はい。ちょっとねスマホでも全然見れるんでね。はい。てかそもそも働く細胞皆さんご存知でしょうか。働く細胞、私はですね、漫画ではなく、働く細胞シリーズはアニメで全部見ましたね。はい。働く細胞ってアニメやってたのいつだ？それそこそこ。いつだっけ？一番最近入ってたアニメは、働く細胞ブラックかな？働く細胞ブラックっていうのは、まあ、なんか、ブラック企業で働いてるような、人間が出てきて、そういう過酷な生活習慣というか生活を送っている人間の体の中では、まあ、どういうことが起きているのかみたいな、うん、のが、まあ、描かれた作品ですね。働く細胞ブラック。一番最初2018年ですね。もうだから4年前か。ね。うん。働く細胞アニメ一番最初に入ったのは4年前ということで、まあ、最初私も全然知らないでね、見たんですけど、めちゃくちゃ面白かったよ。うん。一番最初がね、肺炎球菌。
次がすり傷とかインフルエンザとか食中毒とかね、うん、私食中毒かかったことあるんですけどね。はい。あとはまあ一番重かったのはがん細胞ね、うん、熱中症とか出血性ショックとかね。はい。で2期が2021年に入ってましたね。うん。タンコブ、獲得免疫、デング熱、ピロリ菌、サイトカイン、悪玉菌、そしてがん細胞2と。うん。働く細胞ブラックは、喫煙とか、肝臓、アルコール、興奮、膨張、虚無。これはあれですね、男の、性のお話ですね。はい。これもそうかな。最前線、臨菌。臨病のことかな。臨病？臨病？ちょっとどっちだろうね。まあ、性病とかの話も出てくるんですね。うん。過重労働、脱毛、腎臓、尿路結石、カフェインとかね。ふくらはぎの肺血栓、水虫、胃潰瘍。まあ、胃潰瘍が近いのかな。潰瘍性大腸炎あたりはね。同じ潰瘍ですから。あと、痛風とか。あと、心臓が停止するかみたいな話もありましたね。心筋梗塞か。私ね、この働く細胞ブラック見てて、ちょっとね、自分がどういう感情なのかわからないんだけど、ちょっと涙が出てきたんだよね、途中で。どの回か忘れたんだけど。なんかね、悲しいっていうか、なんかかわいそうっていうか、うん。このね、働く細胞ブラックの中に出てくる細胞たちね、あまりにもかわいそうすぎて、なんか、まあ結局かわいそうにしてるのは、その、ね、体の持ち主である、まあ人間っていうか、ね、持ち主の、本人なんだけど、うん、ね、体を自分で痛めつけてさ、なんか細胞たちがかわいそうだなっていう思いだったのかな。なんかね、ちょっと泣いてしまったんだよね。な、ね、うん、よくわかんないんだけど、謎でしたね。はい。って感じで私はね、今まで働く細胞を楽しんでいたという形です。はい。じゃあちょっといろいろ遠回りになりましたけど、実際に働く細胞の漫画を読んでいくんです。読んでいくっていうか、まあ、読んだんですけどね、もうね。漫画自体はね、31ページぐらいのものなんで、まあ、そんなに長いものではないです。はい。まず最初に、うん。ここは人間の体の中、大腸ということで。まあ、大腸はね、約170センチもある消化器官みたいだね。うん。で、そこから、そこからじゃない。まあ、小腸から、まあ、なんか、送られてきた液状の便から、まあ、水分とかを吸収して、まあ、便にすると、まあ、いわゆるうんちですね。うんちにして、まあ、肛門から排出するという器官なのかな。で、消化管は、他の器官に比べて、まあ、直接外界からの刺激を受けると、うん。まあだから食べ物を食べればね、直接そこに入ってくるわけですからね。あとね、個人的にびっくりしたのは、まあ、大腸では体内の 70% もの免疫細胞たちが、まあ、元気に働いているということで、すごいよね。体内の7割の免疫細胞がもう大腸で働いていると、うん、いうことなんで、まあ、それだけやっぱ、なんだろうね、免疫において重要な部分なのかもしれないですね。はい。まあ、そんな感じで、まあ、いつも通りね、白血球、好中球とかね、あとは、樹状細胞、ヘルパー T 細胞、NK 細胞、キラー T 細胞とか、エフェクター T 細胞とかね、まあ、いろいろな、なんか細胞がね、出てくるんですけど、その大腸の中に、ウイルス感染細胞が出てきて、まあ、それを退治しに行くというお話になってます。はい。で、大腸にね、まあ、悪い奴らがやってきたわけですから、まあ、体は、それに対応するというか、対峙すべく、まあ、さっき言ったいろんな細胞さんたちが、やっつけるわけですよね。うん。で、やっつけるわけだから、別に何も悪いことしてるわけじゃないんだけど、ちょっと読み進めていくと、ですね、その細胞たち自身は、その悪い奴らをやっつけてるっていう気持ちで、まあ、やっつけてるだけなんだけど、ただそれがね、過剰になりすぎてしまうんですよね。そう、それが過剰になりすぎて、まあ大腸自身を傷つけてしまうというか、うん、それで起こる炎症反応っていうのが
まあ、いわゆる炎症性腸疾患 IBD ですね。うん。まあだから、なんだろうね。まあ、さっきね、どっかに書いてたはずなんだけど、あ、これか。炎症性腸疾患 IBD。腸に慢性の炎症が起こる原因不明の総称。潰瘍性大腸炎、UC って言ったりするんですけど、あとはクローン病 CD の2つの病気が炎症性腸疾患と呼ばれていますと。潰瘍性大腸炎の病変が大腸にとどまるのに対して、クローン病は小腸にも炎症を起こすと。免疫の異常が関係していると考えられているが、原因は解明されていないですよね。うん。まあだからね、難病指定に今なっていて、はい。まあ私もね、毎回、治ったと思ったらまた出て、で、うん。で、また治ったと思ったらまた出てっていうね。まあ寛解と再燃って言うんですけど、寛解っていうのが、まあ、いわゆる症状が治まる時期、寛解期とかね。で、再燃っていうのはまた、はい、症状が現れて、また病気に、症状が出るっていうことかな。うん。はい。で、大腸が、まあ、荒れてしまうとね、いうことです。うん、ヘルパー T 細胞の指令で炎症性サイトカインが過剰に分泌されると、要は免疫が強すぎるというか、うん、抵抗力が強すぎて逆に、そのいい細胞とか大腸自身を傷つけてしまうっていうことなんだろうね。うん。で、炎症性腸疾患の症状、主に血便、腹痛、発熱、体重減少など、下痢や軟便の頻度が多く、生活に支障が出ることもあると。うん、生活に支障出まくります、これ。うん。まあ、私はね、まあ、大人になってから、まあ、恥ずかしいことではあるんですけど、もうね、何度も漏らしたことあります。はい。まあ、口の話でもね、漏らしたことあるって話したことあるんですけど、うん。もうね、数えきれないですよ。もう漏らした数はね。もうそれぐらいね、大変なんですよね。うん。まあ、今となってはね、もう漏らしてもなんか、プライド云々もないけど、まあ、最初の頃は、ね、なんか、処理も大変だしね。処理も大変だったりするし、なんか、ね、漏らしてしまう自分に対してちょっと嫌悪感じゃないけどね、みたいなものもありましたね。うん。まあ、最近だと、まあ、血便、私はね、血便はね、あんまりね、出てるんだけど、わかりづらいんだよね。うん。腹痛もね、よくあったね。ふとらじでも話してましたけど、腹痛ね。痛いんすよ。なんとも言えない痛みなんだよね、あれね。うん。はい。で、こうやって読み進んでいくと、そっか、潰瘍ができてしまうと。潰瘍性大腸炎。大腸にのみ炎症が起こる。炎症は直腸から口側に連続して起こる。粘血便が初期症状として多く、寛解と再燃を繰り返すと。まさにそういう感じですね。そう、直腸側から起こるんですよね。あれちょっと不思議だよね。まあなんか私のこの前の状態でいくと、この説明とかで書いてるように、直腸から、徐々に、要は、上の方に遡っていくっていうのかな。尻の穴っていうか、直腸の尻の方から口に向かって、こう、下から上に登っていく感じになるんだけど、私のこの前の状態でいくと、直腸側の方には全然何にも出てないのに、その大腸の奥の方にだけ、まあ、潰瘍ができてるっていう状態だったんだよね。前の、私の状態はね。はい。で、なんか病院で何回か行って収まったと思って、あれか、注射薬、ヒュミラか、使ったりしてたんだけど、結局また再燃してみたら、今度は、奥だけじゃなくて、入り口付近も、がっつり、まあ、潰瘍ができててね。はい。いたという感じです。ねえ。まあ、この辛さはね、やっぱなった人じゃないとわからないとは思うんだけど、ねえ。で、そのヘルパーティー細胞の命令によって、まあ、なんだっけ、サイトカインだっけ？サイトカインの過剰分泌によって、まあ、
なんだろう、免疫細胞が活発に動いて、まあ、大腸自身を傷つけていたんだけど、なんだっけ、制御性 T 細胞かっていうね、細胞があって、その働きによって、まあ、一応収まったみたいな漫画ではね、そういう風な感じになってますけど、まあどうなんだろう、漫画の中ではまあそういうね、制御性 T 細胞がね、なんとかして、まあ回復というかね、収まったっていう感じにはなってますけど、自力で治せるもんなのかなっていう、うん、もう私なんかはね、もう毎日いろんな薬飲んでね、治してますから、うん、ね、漫画では免疫のバランスは次第に元通りになりって書いてますけど、どうなんだろうね、まあ自然に治っていくものでもない気がするんだけどね、うん、まあでも本当にリアルでね、私みたいに潰瘍性大腸炎じゃないかなとか、クローン病じゃないかなっていう風なことをね、感じた人は、まあすぐに病院行った方がいいとは思いますね。うん。まあ血便、まあ便に血が混じったら、それはもう絶対行かなきゃダメだと思うんだけど、はい。血便がね、やっぱね、私も病院の先生に聞きましたけど、血便がやっぱ一番症状としては出るらしいんですよね。うん。で、私は血便、のその血がね、あんまり、まあ、出てるんだけど分かりにくい状態で、先生に出てますかって聞かれるんだけど、いやー出てるのかなーみたいな感じでいつも言うんだけど、でカメラで見るとね、もうバッチリ血が出てるっていう状態で、うん、出てるはずなんだけどね、分かりにくいんだよね。うん、そう、分かりにくくて、がっつり出るときは出るんだけど、まあそこまでではないっていう感じかな。ただまあ腹痛がね、私は結構出るんですけど、腹痛は逆にね、先生曰く、結構ひどい状態。うん。まあ、それより、それこそさっきね、その大腸の腸壁っていうのかな、壁がさ、こう、えぐられて血が出たりして、で、それで痛みが出るっていうことなんだ、だから、結構ね、重い症状にまでいかないと、まあ、痛みは出ないはずなんだけどね、みたいな、うん、ふうには言われたりしますね。はい。まあだから痛みが出たらもう結構重い状態なのかもしれないからね、それこそ病院かなんかダメかもね。うん。はい。で、最後にね、潰瘍性大腸炎 UC は寛解と再燃を繰り返しやすい難病ですが、適切な治療で症状を抑え、寛解の状態を維持することができます。医師と相談しながら自分に合った治療法を探しましょうというふうにまとめられておりますと、まあ、まさにそうですね。私がやってるのはもう本当に病院に通って先生とね、良くなった、悪くなったっていうのを繰り返して、この薬は合うのか合わないのかっていうのを、もうね、毎回やってね、うん、いるっていう感じです。はい。まあだから、この薬さえ飲めば治るみたいなものがないんだよね。うん。それは大変なとこだなと、やっぱ思うね。うん。まあ、ステロイドを飲めばね、パッと収まるはするんだけど、前にも言ったように、ステロイドは、副作用がね、強いので、まあ、常に飲み続けられる薬ではないです。はい。まあ私も今もね、ちょっとまだ飲み続けてて、顔がまだちょっと丸かったりね。うん。したり、あとは骨がすっからかんになるとかね。うん。いうのもあったりするんで、まあステロイドでの、まあ、治療っていうか、うん。まああれも、ね、飲まない、ずっと飲み続けないと意味ないから、うん。ね。飲まなくなると、やっぱね、症状がまた現れたりするんですよね。だから私は今、ステロイドを少しずつ減らしつつ、ゼルヤンツか。ゼルヤンツ、うん、っていうね、飲み薬を飲んで、まあ、今治療してます。はい。今の私の状態としてはね、まあ、それなりに状態はいいのかなっていう感じなんだけど、めちゃくちゃ調子いいかって言われると、ちょっと違うんだよね。うん。自分の感覚だけど。めちゃくちゃ調子いい時と、やっぱ今の状態を比べると、マックスの状態やっぱ100だとしたら、今ね、6ぐらいかな。うん、っていう感じなんだよね。ちょっと、まあ、ステロイドの量もね、今減らしてきてるっていうのもあって、やっぱね、なんか、ちょっと再燃してるかも、みたいな感覚ではありますね、今。うん。まあ、すぐに病院行くべきなのかなって思ったりもしたんだけど、まあでも、めちゃくちゃひどい状況の時と比べると、まあでもそんなそこまでじゃないし、
ね、夜中なんかこう、ね、起こす、何度も起こされてトイレ行くとか、日中も何度も何度もトイレ行くとか、そういうほどではないんだよね。うん。まあでもご飯食べたりするとすぐトイレ行きたくなったりとか、あとはまあ朝起きるとちょっとこう、トイレ行きたいなって思ったりするっていうのはあるので、まあだから、もしかしたら若干再燃してる可能性はあるかなっていう気はしてます。うん。次行くのがね、病院行くのが11月かな。うん。入ってからなんで、まあ10月は病院行かないつもりではいるんですけど、まあちょっとね、10月では様子見て、うん。さらに症状が悪化するようであれば、まあ行かざるを得ないよね。うん。まあ無理してもしょうがないからね。はい。っていうことで、まあちょっと、私の潰瘍性大腸炎の状態と合わせてね、はい、まあ、働く細胞とコラボした、IBD の、はい、漫画で学ぼうというね、作品というか漫画を紹介してみました。はい、いかがだったでしょうか。ね、まあ、本当に、潰瘍性大腸炎について、まあ、悩んでる人だったりとか、まあ、興味のある人は、まあ、ちょっと読んでみると、なんか仕組みが分かってね、少しはこう病気のことが理解できるんじゃないかなと思います。はい、前に聞いた話によると、今ね、結構潰瘍性大腸炎の患者さん増えてる、うん、らしいので、うん、昔はねそんなにいなかったらしいんだけど、まあ生活習慣なのか、まあ、現代のやっぱそのストレス的なものなのかね、まあ分かんないんだよね。だからね、結局原因が、はい、私もね、今はそんなにストレス感じてないと思うんだけど、うん。もう仕事も特にね、もう1年以上やってる仕事をやってるわけだし、私は結構ね、その環境がね、ガラッと変わると、やっぱ、まあ人間そうだと思うんだけど、例えば新しいところに引っ越したとかさ、新しい職場に転職したとか、まあ、そういうのがあると、結構さ、その環境の変化で、ああ、前と違うんだよなっていうストレスを感じるとは思うんですけど、ただね、私自身もね、その環境の変化が楽しかったりする部分もあって、うん。気持ちとしてはね、その環境の変化が楽しいなとか、うん。いろんな新しいことにチャレンジするのは好きで、なんか、あ、これやったことないな、やってみようとかってなるんだけど、ただ、やっぱ、なんだろうね、自分で感じてるものと体が感じてるものは違うのか、その新しい環境を楽しいと思ってる自分がいる反面、まあ、体はね、なんかこう、ああ、ストレスだな、みたいな感じになるのかね。わかりませんけど、今はね、そんなにストレス感じるような環境にはないんですけど、まあ家でずっと働いてるし、まあアニメも見れてるし、ゲームもできてるし、漫画も読めてるし、ね、特段ストレスを感じるようなことはね、自分ではあまりないなとは思うんだけど、ね、まあ、ストレスが原因って言われると何が原因なんだろうってなっちゃいますけど、まあ、はっきりとした原因は分かってませんので、一応ストレスが原因じゃないかなって言われたりはしてるみたいだけどね。うん。まあただストレスはね、まあ潰瘍性大腸炎においてでもなく、おいてだけじゃなく、まああまり過度にね与えすぎると良くないので、うん、多少のストレスは大事だと思うけどね、その刺激という意味で、うん、新しい刺激は大事だと思うけど、あまりね、自分にストレスをかけすぎるのは良くないと思うので、まあ、そこは気をつけてください。はい。というわけで、ちょっとね、まあ、最初の方は、まあね、まあ、お酒の話とか、スズメの戸締まりとかの話もして、はい、まあ、メイントークとしては、潰瘍性大腸炎のね、働く細胞とのコラボ漫画を紹介してみました。はい。まあ、興味のある人は、ぜひ、リンク貼っておくんで、よく見てみてください。はい。というわけで、今回の配信はここまでにしたいと思います。それでは、また次の配信でお会いしましょう。バイバイ。